Kamusta? Maya desu. Kamusta po kayong lahat? O genki desu ka? 今日のレッスンはリクエストレッスンで動詞についてです。はい、もう動詞の勉強に入ります。いいですか？フィリピン語の動詞はとても種類が多いので、1回で全て勉強するのがとても大変だと思います。なので、1個ずつゆっくりで楽しくお勉強しましょう。で、今日習う動詞は動詞です。いいですか？はい、では始めましょう。まずはいつものように単語の紹介からしたいと思います。今日紹介する単語はすべて動詞になります。5個あります。で、この5個の動詞は語感という形になっています。いいですか？はい、では始めましょう。1番、プンタというのは行くって意味です。いいですか？プンタです。2番、イノムというのは飲むって意味です。ですか？ 3 番、カインというのは食べるって意味です。カインです。4番、アリスというのは出かけるって意味です。アリスです。で、最後5番はビリっていうのは顔って意味です。ですか？はい、ではもう一回発音しましょう。1番、プンタです。2番、イノムです。ですか？ 3 番、カインです。4番、アリスです。で、最後5番はビリです。 OK ですか？はい、次は動詞の活用についてお勉強します。いいですか？さっき紹介させていただいたここの動詞を動詞に活用をします。いいですか？動詞に変えます。まずは子音で始まる動詞です。子音で始まる動詞は3つありますね。プンタ、ビリとカインです。いいですか？プンタ、ビリ、カイン。行く、顔と食べるという動詞です。はい、まずはこの3つの動詞の過去形を作ります。いいですか？はい、1番はプンタですね。プンタです。いいですか？プンタです。行くって意味です。はい、まずはプンタという動詞の最初の文字を見てください。P ですね。はい、OK です。では、ここに P を先に書きます。P です。で、次は接字のを書きます。P の後にを書きます。ですか？で、最後に先 P を消したら残った部分を最後の方に書きます。ですか？この言葉になります。プムンタです。プムンタっていうのは行きましたっていう意味です。プンタの過去形になります。いいですか？簡単ですね。まずは最初の文字を書きます。で、次は接字のを P の最初の文字の後に書きます。ですか？で、最後に残った文字をすべて最後の方に書いたら過去形ができます。プムンタになります。行ったって意味です。はい、次は2番の動詞を活用します。カインですね。カインっていうのは食べるって意味です。ですか？一緒にやりましょう。まずは最初の文字を書きます。K ですね。K の後に接字のを書きます。クムになりますね。で、最後にインを最後の方に書きます。ですか？インです。で、これをすべてつなげるとクマインになります。クマインです。クマインというのは食べたって意味です。食べたです。クマインです。はい、では最後3番いきます。3番の動詞はビリですね。ビリです。ビリっていうのは買うっていう意味です。まずはビリの最初の文字を見つけましょう。B ですね。はい、B をここに書きます。で、その次は
接字のを書きます。なので、文になります。で、最後に残った文字、すべてをここに最後の方に書きましょう。はい。なので、こうなります。ぶ、み、りです。ぶ、み、りです。ぶみりというのは、買った、買いましたという意味です。いいですか？次は、母音で始まる動詞の活用を勉強します。いいですか？2つありましたよね。アリスとイノムです。アリスというのは出かけるという意味で、イノムは飲むという意味です。いいですか？まずはアリスからいきます。アリスという動詞は母音で始まったので、さっきの1番目のルール、最初の C の書くというルールをもうなしになります。いいですか？なので2番目のルールに行きます。はい、まずは接字のを書きます。です。はい、いいですか？で、その後は語感をそのまま書きます。語感はアリスですね。なので、こうなります。とアリスです。つなげると、ウマリスっていう言葉になります。ウマリスというのは、出かけたという意味です。ウマリスです。はい、では2番目いきます。2番目はイノムですね。イノムというのは飲むという意味です。はい、まずは接字のを書きます。で、その次は語感のイノムそのまま書きます。海のになります。海のむというのは飲んだっていう意味です。ですか？簡単ですね。こっちの方が簡単ですね。さっきよりも。はい、次は過去形が終わったので、現在形を作りましょう。いいですか？1番からいきます。プンタですね。行くって意味です。ですか？まずは最初の子音を書きます。P ですね。プンタだからです。P が最初の子音ですね。で、その次は接字のをつけます。プンになります。プンです。P-U-M です。で、その次は最初の母音をここに書きます。M の後です。P-U-N-T-A、プンタ。最初の子音が P。で、最初の母音は U ですね。A-I-U-E-O。U です。プムになりましたね。はい。で、最後に語感を出します。いいですか？語感はプンタです。なので、プムの後にプンタを書きます。はい。で、私たちの現在形はこうなります。プムプンタです。プムプンタ。プムプンタというのは言っているっていう意味です。プムプンタです。いいですか？はい、では2番の方に行きたいと思います。2番はビリですね。ビリです。いいですか？ビリというのは買うという意味です。一緒にやりましょう。はい、まずは最初の C の書きます。最初の C は B ですね。B です。で、次は接字のを書きます。B-U-M になります。文です。で、その次は最初の母音です。ビリの最初の母音はいですね。B が子音でいが母音です。ブミになりました。で、最後は語感を足します。語感はビリですね。ブミプラスビリです。いいですか？で、この2つの言葉を表せると、ブミビリになります。ブミビリです。ブミビリっていうのは買っているって意味です。いいですか？ビリの現在形はブミビリです。はい。で、最後いきます。最後はカインです。カインというのは食べるって意味ですね。食べるです。はい。まずは最初の C を書きます。K ですね。で、その次はを書きましょう。K-U-M になります。くんです。はい。で、3番目は最初の母音を書きます。カインの最初の母音はあですね。いいですか？なので、クマになります。で、最後につけるのが股間です。いいですか？股間はカインです。クマプラスカインですね。クマプラスカインはクマカインです。クマカインというのは食べているって意味です。いいですか？現在形です。クマカインです。
はい、次は母音で始まる動詞を現在形にします。ですか？ 1 番がアリス、出かけるっていう意味で、2番はイノムですね。飲むっていう意味です。いいですか？はい、では1番からいきます。アリスです。まずは、を書きます。子音がないので、を先に書きます。いいですか？を書いてから、アリスの最初の母音を書きます。はい。馬になりますね。馬です。で、その後は、股間を書きます。ですか？馬プラスアリスになりますね。それを合わせると、馬アリスになります。馬アリスです。馬アリスというのは、出かけているって意味です。馬アリスです。いいですか？はい、では最後いきます。イノムです。イノム、飲むって意味ですね。まずは、を書きます。で、その後は、最初の母音を足します。海になります。で、3番目。最後のルールは、語感をつけます。海の後に語感をつけます。海プラスイノムになりますね。で、その2つの言葉を合わせると、海イノムになります。海イノム。海イノムというのは、飲んでいるっていう意味です。簡単ですね。はい、次は未来形を作りましょう。私たちが今勉強しているのが動詞なんですけど、未来形を作るときに未来形の言葉にが入ってないんですでもこちらは動詞の未来形です。いいですか？はい、まずは1番からいきます。プンタです。プンタ。プンタは行くって意味ですね。はい。プンタの未来形はどうやって作るかというと、とっても簡単です。まずは最初の C を書きます。プンタの最初の C は P ですね。はい。なので P を書きます。で、その次は最初の母音を書きます。プンタっていう言葉の最初の C は P。で、最初の母音は U ですね。はい。なので、プになります。プです。で、最後に語感をつけます。はい。プの後に語感をつけます。なので、こうなります。ププンタです。ププンタです。ププンタというのは、プンタの未来形です。プンタという動詞の未来形です。が入ってないんですけど、これは動詞です。いいですか？はい、次は2番いきます。2番はビリですね。顔って意味です。いいですか？一緒にやりましょう。簡単なので一緒にやりましょう。まずは最初の C の書きます。B ですね。で、その次は最初の母音を書きます。B になりますね。で、最後は股間をつけます。B の後にです。なので、こうなります。ビビリ、ビビリ、ビビリです。いいですか？ビリの未来形はビビリです。ビビリっていうのは顔って意味です。未来形です。買いますです。で、3番目いきます。3番目はカインです。カインは食べるっていうことですね。いいですか？はい。まず最初は最初のシーンを書きます。カインの最初のシーンは K ですね。で、その次は最初の母音です。カインの最初の母音はあです。はい。あを書きましょう。で、最後に語感をつけます。いいですか？語感はカインなので、そのまま、はい。カの後につけます。で、こうなります。カカインです。カカイン、カカイン、カカイン。カカインっていうのは食べるっていう意味です。これが未来形です。で、最後に母音で始まる動詞の未来形を作ります。はい。1番はアリスですね。出かけるって意味です。これもすごく簡単です。まずは最初の母音を書きます。最初の母音はあですね。あ。letter A です。英語だったら。あ。A です。あ。で、その後は語感をつけます。で、終わりです。いいですか？アリスになります。アリス。アリス。
アリスというのは出かけるという意味です。未来形です。今から出かけますという意味ですね。アリスです。すごく簡単ですね。私もそう思います。はい。で、最後はイノムです。イノムの未来形を一緒に作りましょう。まずは最初の母音を書きますね。最初の母音はいですね。いです。で、その後につけるのが語感です。いいですか。はい。よくできました。イノムになります。イノムというのは飲むって意味です。イノムです。飲みますってことです。いいですか。はい。では、さっきのここの動詞の現在形、未来形と過去形を一緒に発音しましょう。いいですか。まずは、プンタからいきましょう。プンタ。プムンタ。プムプンタ。ププンタです。プムンタ。プムプンタ。ププンタです。2番、ビリ。ブミリ。ブミビリ。ビビリ。ブミリ。ブミビリ。ビビリです。3番、カイン。クマイン。クマカイン。カカイン。クマイン。クマカイン。カカインです。4番、アリス。ウマリス。ウマアリス。アアリス。ウマリス。ウマアリス。アアリスです。で、最後5番目はイノム。ウミノム。ウミイノム。イイノム。ウミノム。ウミイノム。イイノムです。いいですか。はい、では次は文作りの方に行きたいと思います。今日も否定文、固定文と疑問文を作ります。いいですか。固定文に2つ、否定文に2つ、で疑問文2つの例文を作ります。合計6つです。文動詞で使った文の焦点は主語にあります。いいですか。なのでこの質問に対して答えている文になります。誰がこの行為をしたのか、この動作をしたのかっていう質問です。この主語は何の動作をしたのかということが大事じゃなくて、この動作は誰が行ったのかが大事です。ですか？誰が行ったのかが大事です。はい、では最初の文の方に行きたいと思います。固定文を作るために使う文型はこれです。動詞、主語、何、ものです。ですか？動詞、主語、何、ものです。で、場所の場合は実は2つあります。動詞、主語、何、またはさ、場所です。いいですか？場所の時は何でもさでもどっちも OK です。はい、では例文の方に行きたいと思います。例文1はこれです。私は明日SM へ行きます。私は明日 SM へ行きますという文です。まずは動詞を書きますね。こちらの例文の動詞は行きますです。行きます。はい、行きますはフィリピン語で言うとプンタになります。プンタです。でもプンタは語感ですね。なので未来形に変えないといけないです。プンタの未来形はププンタです。ププンタです。このププンタという動詞を頭の方に書きましょう。先に書くのは動詞なので、このププンタはここに書きます。ププンタです。行くって意味です。で、次は主語を書きます。私は明日 SM へ行きますという文の主語はアコですね。私です。ププンタアコになります。ですか？このアコはアンク代名詞です。ププンタアコです。書点が主語の方に置いている場合はアンク代名詞を使います。いいですか？はい。なのでププンタアコになります。はい。で、その次はですね。先ほど私が言ったんですけれども、場所の時は何とさを使ってもいいです。何かさどっちでも OK。
なんですけど、前回の私たちが勉強したレッスンで使ってたのがさなので、こちらの方もさを使いましょうか。いいですか。と2はフィリピン語で言うとさです。はい、さです。pupunta ako sa です。どこに行くんですか？ SM ですね。SM モールです。ご存知ですか？はい。なので、さの後に SM を書きます。pupunta ako sa SM っていう文ができましたね。pupunta ako sa SM は私は SM へ行きますという文です。で、最後にいつ私は SM に行きますか？時間を書きましょう。明日ですね。明日というのはフィリピン語で言うとブカスになります。ブカスです。で、これで私たちの文が完成になります。Pupunta ako sa SM bukas. Pupunta ako sa SM bukas になります。Pupunta ako sa SM bukas は私は明日 SM に行きますという文です。いいですか？誰が明日 SM に行きますか？私ですね。ako です。2番、彼女は今朝朝ごはんを食べました。彼女は今朝朝ごはんを食べましたという文です。まずは動詞を書きますね。動詞は食べましたです。食べますは過因ですね。この語感の過因は過去形にするとクマインになります。クマインです。このクマインの動詞を最初の方に書きましょう。クマイン、食べたっていう意味です。で、その次は主語を書きます。今朝、彼女は朝ごはんを食べましたという文の主語は彼女ですね。彼女はフィリピン語で言うとシャになります。暗句代名詞です。シャです。クマインシャ、彼女は食べたって意味です。何を食べたんですか？朝ごはんですね。朝ごはんをです。をはフィリピン語で言うとナンになります。ナンです。で、朝ごはんは2つあります。アガーハンとアルモサルです。2つです。で、この文に使うのがアルモサルにしましょうか。はい、アルモサルです。クマインシャナンアルモサルになりましたね。クマインシャナンアルモサルは彼女は朝ごはんを食べましたって意味です。いつですか？時間を最後の方に書きましょう。今朝です。今朝というのはフィリピン語で言うとカニナンウマガです。カニナンウマガです。で、これで私たちの文が完成になりました。Kumain siya ng almusal kaninang umaga. Kumain siya ng almusal kaninang umagaです。いいですか？で、次は否定文を作りましょう。否定文を作るために使う文型はこれです。hindi、主語、代名詞ですね。暗句代名詞。動詞、ng、ものです。場所の時はhindi、主語、動詞、さまたはng、場所です。ですか？はい、では例文の方に行きたいと思います。例文1、彼は毎日学校に行っていません。彼は毎日学校に行っていません。ですか？これは否定文なので、まず最初に書かないといけないのがhindiですね。hindiっていうのはいいえということです。hindiです。否定文の時はhindiまたはwalaを最初に書かないといけないので、ここもhindiを先に書きます。いいですか？hindiです。で、その次は主語を書きます。誰が毎日学校に行っていませんか？彼ですね。彼はフィリピン語で言うとシャです。シャです。hindi siya。彼女じゃないまたは彼じゃないという意味です。はい。で、その次は
動詞を書きます。動詞は行っていますですね。行くっていうのはフィリピン語で言うとプンタです。プンタ。これが語感ですね。プンタの現在形はプムプンタです。プムプンタ。プムプンタ。はい。ヒンディシャプムプンタになります。ヒンディシャプムプンタは日本語で翻訳すると彼は言っていません。または彼女は言っていませんという意味です。どこですか？場所を見てください。学校ですね。はい、学校です。でも学校を書く前にさをまず書かないといけないですね。さ。またはなんです。ですから、とにという意味です。さがですね。で、その次は場所ですね。場所は学校です。学校はフィリピン語で言うと、エスクエラハンっていうことです。エスクエラハンです。さあ、エスクエラハン。学校に、または学校へっていう意味です。いつですか？毎日ですね。毎日はフィリピン語で言うと、アラオアラオです。アラオアラオ。毎日。アラオアラオです。ですか。はい。で、これで私たちの文が完成になりました。一緒に読みましょうか。Hindi siya pumupunta sa eskwelahan araw-araw です。Hindi siya pumupunta sa eskwelahan araw-araw です。はい、では例文2に行きたいと思います。例文2はこれです。私は昨日本を買いませんでした。私は昨日本を買いませんでしたという文です。この文は否定文なので、まずはヒンデを書きますね。ここに、はい、ヒンデです。家という意味ですね。で、その次は主語を書きます。誰が昨日本を買いませんでしたか？はい、私です。私はフィリピン語で言うと、アコです。ヒンデアコになりますね。ヒンディアコは私ではないということです。ヒンディアコです。で、次は動詞を書きましょう。動詞は買いませんでした。ね。いいですか？買いませんでした。はい。最初の方にヒンディが書いてあるので、こちらの動詞をポジティブ、固定の動詞に変えます。ですか？はい。なので、買ったっていう動詞になります。はい。買ったはフィリピン語で言うと、bumili です。bumili ですか？hindi ako bumili です。hindi ako bumili というのは私が買わなかった。私は買わなかったという意味です。で、次は何をつけます。何はをという意味です。hindi ako bumili ng ですね。何を買いませんでしたか？本ですね。本はフィリピン語で言うとリブロまたはアクラです。ですか？今回はリブロを使いましょう。libro. Hindi ako bumili ng libro という文になりましたね。これは私は本を買いませんでしたという意味です。いつ買わなかったですか？昨日ですね。昨日はフィリピン語で言うとkahaponになります。kahaponです。はい。kahaponの最後の方につけます。でこれで私たちの文が OK、コンプリートです。はい、一緒に読みましょう。Hindi ako bumili ng libro kahapon です。Hindi ako bumili ng libro kahapon です。Hindi ako bumili ng libro kahapon です。ですか？私は昨日本を買いませんでしたという意味です。最後に疑問文を作りましょう。使う文型は2つあります。1番の文型は主語がかではない時に使う文型です。いいですか？か。あなたは大切なのであなたのための文型があります。いいですか？はい。なので、使える主語があことかしゃとかかよ、しら、かみたよです。いいですか？動詞、ば、主語、何、もの、または何場所、
さ、場所です。いいですか？で、文型にはか、主語がかの時に使う文型です。動詞、か、これが主語になりますね。ば、何もの、または何場所、さ、場所です。いいですか？はい、では例文の方に行きたいと思います。はい、まず1番いきます。あなたは毎晩薬を飲んでいますかっていう文です。あなたは毎晩薬を飲んでいますかっていう文です。いいですか？はい。こちらの文の主語があなたなので、2番の文型に沿ってこの文をフィリピン語に翻訳しましょう。いいですか？まずは動詞を書きますね。こちらの文の動詞は飲んでいますっていう動詞ですね。飲むっていうのはフィリピン語で言うとイノムです。イノムです。で、イノムの現在形はウミイノムですね。ウミイノムです。飲んでいますっていうのが現在形なので、ウミイノムという現在形の動詞を使います。ですか？ウミイノムです。で、次は私たちの主語です。こちらの主語はかですね。かです。なので、海飲むの後にかを書きます。かです。あなたって意味です。海飲むかは、あなたは飲んでいますかっていう意味です。で、その次は、ばを書きます。ばを書きます。この質問は、はいと家で答えられる質問なので、ばが必要ですね。はい、海飲むか、ばになりましたね。あなたは飲んでいますかって意味です。はい、何をですか？薬ですね。薬はガモって言います。ガモです。ガモです。でもこのガモと書く前に私たちの助詞を書きます。薬をはフィリピン語で言うとなんです。はい。なので、なんがもになります。なんがも。umiinom ka ba ng gamotっていう文になります。umiinom ka ba ng gamotはあなたは薬を飲んでいますかっていう意味です。で、最後に時間を書きましょう。いつですか？いつ薬を飲んでいますか？毎晩ですね。毎晩はフィリピン語で言うとガビガビです。ガビは晩という意味です。はい。ガビガビになります。はい。これで私たちの文が完成です。Umiinom ka ba ng gamot gabi-gabi? Umiinom ka ba ng gamot gabi-gabi? Umiinom ka ba ng gamot gabi-gabi? です。意味は、あなたは毎晩薬を飲んでいますかっていう意味です。はい。OK ですか？はい。では最後になりますが、2番の方に行きたいと思います。2番目の文はこれです。あなたたちは今日出かけますか？あなたたちは今日出かけますかっていう文です。いいですか？こちらの文の主語はかではないので、1番目の文型を使います。いいですか？はい。ではまずは動詞を書きます。こちらの文の動詞は出かけますっていう動詞ですね。出かけますはフィリピン語で言うとアリスです。アリス。はい。で、こちらの文は未来形なので、アリスの未来形を書きます。アリスの未来形はアリスです。アリス。いいですか？アリスです。はい。アリスをここに書きます。アリス。出かけますって意味です。で、その次はバを書きます。はい。アリスバ出かけますかって意味です。ですか？バ。アリスバです。で、バの後に私たちの主語を書きます。あなたたちはフィリピン語で言うとかよです。かよ。アリスバかよ。アリスバかよになります。アリスバかよ。はい。あなたたちは出かけますかって意味です。
で、最後に時間を書きます。いつあなたたちは出かけますか？今日ですね。今日はフィリピン語で言うと、ngayong araw です。ngayong araw です。ngayon は今で、araw は日一日です。合わせると、ngayong araw になります。今日って意味です。はい。で、これで文が作りました。イェーイですね。はい、一緒に読みましょうか。Aalis ba kayo ngayong araw? Aalis ba kayo ngayong araw? Aalis ba kayo ngayong araw? Des. Aalis ba kayo ngayong araw? はフィリピン語じゃなくて、日本語で言うと、あなたたちは今日出かけますかって意味です。ですか？Aalis ba kayo ngayong araw? Aalis ba kayo ngayong araw? です。はい、では今日のレッスンはこれで終わります。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントの方に書いてくださいね。で、私も今日練習問題を下の方に書いたので、それに答えてみてくださいね。はい、では終わります。Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.